札所巡りが便利で楽しくなる。スマートフォンの無料アプリ愛巡礼帳シリーズ、四国88カ所、在国33所、秩父34カ所の3つのアプリ。各札所の参拝情報、アクセス、札所ナビ、豆知識、周辺情報も充実。札所にチェックインすればご本尊のスタンプが押され、参拝を記録。四国88カ所と秩父34カ所版では般若心経の音声を聞くことができます。詳しくは WSTV のホームページをご覧ください。それでは、岩船神社を後にして、餅尾城跡関に向かうんですが、その前に、高義寺を訪ねます。ちょうどこのラジオのラリアに出ていく道があります。された道でしょうか、右側の道でしょうか。変わりませんね。さてどっちでしょうか。迷いました。どっちかなと思ったんですが、もしも右側の道でしたら道しるべがついているような気がするんですが、とりあえずこのコンクリートの道を歩いてみます。高義寺の方に向かおうとしているんですが、どうでしょうか。まだ間違ったでしょうか。あるんですね。本当だ。休憩所がありました。間違っていなかったようですね。休憩所があるということはこちらの道が正解だということですね。ここにも休憩用の、ベンチ、コンクリートのベンチが用意されています。では高義寺の方に向かいます。先ほどの
神社の電気柵を見るとかなりイノシシが多いみたいです。平坦な道です。先ほどだいぶ登ってきましたからね。この辺は杉ですか、ヒノキですか。結構ベンチが用意されていますね。嬉しいですね、これは。道は下り坂になりました。